こんにちは。まもなく半年に一度の大セールが始まろうとしていますが、アンチグラビティ A1 も今回大幅割引になります。でアンチグラビティ A1 を購入するにあたって DJI アバター360とどちらを購入しようか迷っておられる方もいらっしゃると思いますので、今日は簡単な比較をしてみたいと思います。そして少し前のアップデートで新しい機能がいろいろと追加されています。発売当時とはかなり変わっていますので、再度その情報をお伝えします。そして今後の大型なアップデートとハードウェアの追加についての情報、そして最後にはセールとスペシャルな特典情報もお届けしますので、ぜひ最後までご覧ください。まず最初にアンチグラビティ A1 と DJI のアバター360、この2機種、似ているようで意外と違いますので、どんなところが似ていてどんなところが似ていないのか、どんな個性があるのかというのを紹介したいと思います。以前の動画でもかなり詳しく比較してますので、詳しくはそちらの動画も見ていただけると嬉しいです。でまずはそれぞれの外観とかサイズ、重量、バッテリーの持ちなどについてなんですが、サイズに関してはアバター360は 246×199 番、だいたい20センチ四方ぐらいでしょうかね。こちらは折りたたむことができません。そして重量は 455g です。プロペラガード一体型のボディでこんな感じでそこそこ重たいですね。でバッテリーの持続時間は23分となっています。フライモアコンボなどを買うと3本ついてきますので、この3本分飛ばせるような感じになっています。 A1 の方は折りたたむとかなり小さいです。 iPhone これ16 Pro Max なんですけど、だいたい同じぐらいの大きさになってしまいます。そして重量に関しては標準バッテリーで 249g、大容量バッテリーを搭載すると 291g になります。でバッテリーの持続時間は通常のバッテリーが24分で、大容量バッテリーを搭載すると39分になります。でその時の状況とか飛ばし方次第のところはあるんですが、実際に飛ばしてみてもこの大容量バッテリーを使うとアバター360よりはかなり長時間飛ばせる印象です。で次は価格の比較なんですが、アバター360は、コントローラーとかゴーグル持ってる方は単体でも購入することができて、その場合 77,330 円と結構お安めです。そして RC2 っていう普通のスティック型のコントローラーですね。画面がついているもので、これとセットだと 116,380 円。そしてフライモアコンボになると 159,830 円です。で今回の A1 と比較するにあたってゴーグルで飛ばすっていうことを検討される方もいらっしゃるんですけど、その場合はモーションフライモアコンボというのになって 162,140 円となります。そしてアンチグラビティ A1 は標準版、こちらはですね、ゴーグルとコントローラーとバッテリーが1個ついているモデルが 209,000 円。これはセール前の正規の値段です。ここから割引になりますので、割引情報また後ほどお伝えしたいと思いますけど、エクスプローラーキットというバッテリーが3つついているものが 249,000 円。そしてインフィニティキット、これは大容量バッテリーが3つついているものなんですが、この 263,900 円となっています。さらに様々なスペアパーツなど小物が入っているアルティメットキットというのがあって、そちらも通常バッテリー版と大容量バッテリー版があります。で似たようなセットで比較するとなると、アバターの方は360モーションフライモアコンボというもので 162,140 円になります。で A1 の方はエクスプローラーキットという通常バッテリーがついているもの、3本ついているもので 249,000 円ですね。でこれ実は価格差あるんですけど、からくりがあって、この A1 の方についてくるゴーグルっていうのは結構高級品なんですけど、アバター360についてくるゴーグル N3 っていうのは DJI の中でも一番安い廉価版のゴーグルなんですね。また後ほどちょっと見え方などの比較もお見せしたいと思いますけど、 DJI にはゴーグル3というより高級バージョンのゴーグルがあって、そっちで比較すると価格差はねほとんどないんじゃないかなと思います。DJI はあえて安い方のゴーグルをセットにして、ハードルを下げてなるべく多くの人にこの360度体験してもらおうという意図があるのかもしれないんですけど、実はそういう違いがあります。で今の点とも関連するんですが、飛ばし方の比較ですけど、まず DJI アバター360はこのモーションコントローラーというグリップ型のコントローラーを使って飛ばす方法と、あとはですね、従来のスティック型のコントローラーを使って飛ばすこともできるようになっています。でいろいろ細かい撮影プリセットを使った例えばドローニーとか、その飛ばし方がもともとセットされているようなものがあるんですけど、そういう時はスティック型のコントローラーを使って飛ばすようになっています。モーションコントローラーで飛ばすときはそういった細かい設定があまりなくて、どちらかというと景色を見ながら飛ばしてついでに360度映像が撮れているというような感じになっています。で
モーションコントローラーを使った時も前進後進、そして右に左にこう動いたり、もちろん旋回したり、通常のスティック型のコントローラーと同じように全ての方向に動くようになっています。で、障害物センサーも全ての方向に働くようになっていて、前進後進、そして上下などの時に障害物があれば止まるとか回避するようになっています。アンチグラビティ A1 の方はですね、今のところこのグリップ型のコントローラーですね、これのみで操縦するようになっています。ゴーグルをつけて飛ばすのが前提のドローンのキットになっています。ただこの辺も後ほどちょっと面白い情報があるのでお伝えしたいと思うんですが、このグリップコントローラーは前進だけなんですね。あとは旋回できるようになってますので、バックしたり横に移動するっていうことがないんですね。なので後ろに下がりながらどこかにぶつかってしまうとか、横に移動していて木にぶつかってしまうとか、そういった恐れは一切なくて、とにかく見えてる方にしか進まないので、前進しかしないので、そういう意味ではかなり安心感があります。では次にとても大事なこのゴーグルの比較をしてみたいと思うんですが、まずこのDJI のゴーグル N3 という方なんですが、こちらはですね、1枚の LCD フル HD の解像度なんですが、それがゴーグルの中に入っています。視野角は54度です。で重さは 530g で、バッテリーはこんな感じでバンドで後頭部の方に取り付けます。バランスは悪くないですね。でメガネをかけていてもそのまま使うことができるようになっています。アンチグラビティ A1 のゴーグルは単体で 340g で、バッテリーは首掛け式になっています。でパンケーキ光学系という全然こちらとは違う光学系が搭載されていて、 Apple Vision Pro とかとも同じものだと思うんですけど、その辺も全然コストのかけ方が違ってくるので、単純にちょっと比較することはできないんですけど、2つ有機 EL ディスプレイが搭載されています。でここにですね、この左右のディスプレイの距離感を調整したり、あとは指導調整もできるようになっています。で実際に装着するとこんな感じになるんですが、 DJI のものと比べると、重量も軽いですし、体積も相当小さいのでかなり軽快に感じます。でその他にも外側を映すカメラがここに搭載されているので、シースルーといってゴーグルをかけながらも外の景色を確認することができます。あとはこれちょっとメガネ風なんですけど、こちら側が液晶ディスプレイになっていて、飛行中に、飛ばしてる本人はこっちから覗けばいいんですけど、飛ばしていない他の人もここにカメラで映している映像が映りますので、そこを見て楽しむこともできるようになっています。で次が皆さん最も気になる没入感なんですけど、そうですよね、360度カメラ搭載ドローンとこの FPV ゴーグルを組み合わせて使うと、いかにその中に没入できるかっていうところがね、なかなか重要なポイントだと思うんですけど、この点に関して言えばアンチグラビティのビジョンゴーグルの方がかなり優れています。で今これお見せしているのがまさにこのゴーグルで見ている映像になるんですが、どうしてもこれ今皆さんご覧になっている画面が横長の画面なので、そこに正方形で表示しようとすると全体にちっちゃくなってしまってるんですけど、ゴーグルをかけた時に見える映像っていうのはもうまさにこの視界いっぱいにこの正方形の画面が広がっているような感じになります。でこれあまりにも没入感が高すぎて、人によって酔ってしまう人がいるからかもしれないんですけど、設定でもう少し小さく表示をするっていうこともできるようになっています。ウェブサイトには2メートル50センチ先のところに200インチのスクリーンを置いて見ているのと同じ大きさにだいたい見えるというふうにあるんですけど、確かにそんな感じです。目の前に巨大なスクリーンが広がっていて、そこに景色が広がっている感じです。それに対する DJI ゴーグル N3 の方なんですが、こちらはですね、少し離れたところに黒い空間に浮いている長方形のテレビを見ているような感じでしょうかね。横長のこのパソコンの画面にちょうどフィットするような横長映像なんですが、例えて言うなら私の環境で言うとですね、32インチのモニターで今パソコンで編集してるんですけど、それを目の前どうですかね、4、50センチの位置に置いて見ているような感じのサイズ感でしょうか。これもなかなか説明が難しいんですけど、
あと周りがしっかり覆われてますので変な反射とかないですし、余計なものも周りに見えないんで、没入感という意味ではあるんですけど、やっぱりアンチグラビティのビジョンゴーグルに比べるとそこまで高くない感じです。で、写り自体も解像度がちょっと低いのと、あと色も通常のこれ液晶モニターなので、やっぱり有機 EL に比べるとちょっと劣るかなと思います。で、DFOV は54度になってます。こちらカメラでいうところのフルサイズ換算で 35mm 相当でしょうかね。次は飛行体験の部分ですね。飛ばしてどうなのかというところなんですが、まず風に対する強さなんですが、アバタ360はプロペラガードが結構しっかりとしたものがついてますので、風の影響が若干強いですね。A1 は 249g しかないんですけど、こちらはですねかなり風にも強くて、私もそんな強い中では飛ばしてないんですけど、海などで飛ばしても全く気にせず飛ばすことができます。飛行時の騒音に関しては A1 の方が圧倒的に静かですね。アバタ360は結構ね豪快な音がしています。で、搭載されているセンサーなど障害物回避性能に関してはアバター360の方がライダーセンサーなどが搭載されていますので、暗所とかかなり暗い中でも高精度な障害物回避が可能になっています。で、アンチグラビティ A1 は今回のアップデートで上下方向ですね、そのカメラに映った映像をもとに上下方向の、これも後ほどちょっとテストしますけど、より上下方向の障害物を回避する能力が向上しています。ただアバタ360のように専用のセンサーが搭載されているわけではないので、暗い中などでは検知能力に差があるようです。ただ私も実際暗い中で意図的にこういうふうにいろいろ試してみたんですが、A1 も特にその安定性が劣るとか障害物回避能力が低いということは感じませんでした。で、操縦フィーリングの違い、これも気になっている方いらっしゃると思うんですけど、 A1 はコントローラーを自分の飛ばしたい方に向けるんですね。で、さらにそのトリガーを引くだけでそっちの方向に行くんです。だからコントローラーを右に向ければ右に曲がるし、左に向ければ左に曲がるという感じで非常に直感的なんですね。なのでもう空を自分でなんていうんですかね、自由に飛び回るような感覚になります。で、この飛ばし方はフリーモーションモードっていうモードなんですけど、従来の FPV ドローンのように FPV モードというのも搭載されています。DJI アバタ360は RC モーション3というこのグリップ型のコントローラーで飛ばすんですけど、これはもう FPV モードのみになっています。これでかなり直感的な操作ができるようにはなっています。で、画面の中で Easy Acro というのが設定できるようになっているんですが、それをすることによってその360度カメラを生かした、実際にはロールとかフリップとかしてないんですけど、それをしてるかのような映像を最初から映像の中に組み込むことができるようになっています。森の中とか建物の中とか、いろいろ狭いところ暗いところを安全に飛ばすのであればアバタ360がおすすめですし、広大な大自然の中を透明の飛行機に乗って上下左右を見渡しながら自由に飛び回るような感覚を味わうのであれば A1 かなという感じです。で、 A1 にはバーチャルコックピットというまさにそういったものを体験するような、そういった感覚を体験できるような機能が搭載されていて、飛行機とかいろんな空想の上の動物などの背中に乗って空を飛んでいるような感覚を味わうことができる機能が搭載されています。しかも今回のアップデートでそれが今まではそこに乗り込んでる感じだったんですが、第三者がそれを見て、自分が第三者になってその飛んでるものを追っかけて見るような、そういう視点も追加されています。で、次に編集についてですね、編集ワークフローの違いなんですが、まず A1 はスマホのアプリでの編集が非常に簡単で AI 任せで自動で行ったりすることもできますし、自分でスマートフォンを動かして自分が映したい方の映像を自動的に切り出していくような、そういった編集もできるようになっています。インスタ360のカメラを使っている方であれば、そのスタジオっていうアプリがあるんですけど、それとほとんど使い方が一緒なので非常に分かりやすいと思います。パソコン版もどちらかというと簡単に、そしていろいろ便利な機能が搭載されていますので、初心者の方でもとっつきにくい部分はあまりないかなと思います。慣れてくれば撮ってきた映像をすぐに数分で編集して書き出しをしてシェアしたりするということもできたりします。
ちょっとした休憩の合間なんかにこれみんなにこう配ったりすることができますので、とても喜んでもらえると思います。そして DJI もやはりアプリ、スマホ版のアプリとパソコンで編集するようになっています。スマホのアプリも大体同じような機能になっていて、指でこんな感じで画角を変えたりとか、いろいろプリセットが用意されてますので、そういうのを使ったりとか、あとはこういうトラッキング機能をアプリ内で使うこともできるようになっています。アンチグラビティと同じようにスマホを動かして画角を決めていくこともできます。で DJI は DJI Studio というデスクトップアプリを使ってパソコンで編集することもできるようになっています。でこちらクリップ単位ではなくてプロジェクトのような感じで、通常の動画編集ソフトのような感じで編集を進めていきます。かなり多機能で、こちらもいろいろエフェクトをかけたり、カメラムーブメントをつけたり、音楽テキストを入れていって動画に仕上げることができるようになっています。でアバタ360は 10-bit Relog-M というより色の情報の多いログ撮影というのができるようになっていて、編集時により柔軟にカラーグレーディングをしたりとか、他のカメラとの色合わせができたりしますので、より高度な編集をしたいっていう方にはこちらがおすすめかなと思います。という感じで簡単にアバタ360とアンチグラビティ A1 の比較をしてみました。で今回 A1 に新しく搭載された機能、アップデートされた部分を今からお伝えしたいと思いますが、まず障害物回避機能がアップデートされて、今まではブレーキという、障害物があるとそこで止まってしまうの、それの一択だったんですね。オフにするかそれだったんですけど、今回から回避するという、避けていく機能が搭載されました。これも上下のセンサーが強化されたおかげで、避けるときに上に行ったり下に行ったりしてもその障害物にぶつかりにくいという、それができたからこそ追加された機能かと思うんですが、自動飛行させている時なんかも障害物の前で止まってしまうのではなくて、それを避けて帰ってきたりすることもできるようになっています。で2つ目がタイムラプスですね。これもちょっと私も試してみたんですけど、ちょっと現場でいきなり試したのでいまいち設定を煮詰めることができなかったので、非常に短いものになってしまったんですが、通常の360度映像と同じように編集することのできるタイムラプスも撮ることができるようになりました。そしてもう一つが音声コマンド機能になります。ゴーグルを除いてメニューをポチポチ押しながらいろいろ設定したりすることももちろんそれが基本なんですけど、かなりの操作を音声でできるようになりました。ちょっと多いので表でも作っておかないと覚えておかないと難しいくらい多くなってるんですけど、よく使う機能だけでも覚えておくと便利かもしれません。今のところ英語か中国語なので基本英語でやることになるかと思いますが、そんなに難しい単語ではないので、よく使うものなどは覚えておけばすごく便利かなと思います。あとはさっき簡単に言っていたバーチャルコックピットの視点、第三者視点が追加されたというのも新しいポイントかと思います。そして今後のアップデート予定なんですが、まもなく待望のスティック型のコントローラーも発売されるようです。これも出たら私もすぐ動画を作りたいと思ってるんですが、この DJI の RC3 のようなスティック型のコントローラーが出るようです。さらにまだ現時点であまり多くは話せないんですが、別のアクセサリーを使って違う方法、全く新しい方法で飛行させることもできるようになるようです。そんな感じで今後の展開についてもかなり楽しみです。では最後に皆さんお待ちかねのセール情報と限定特典情報をお伝えしたいと思います。まず本体価格が今回のセールで全て 20% オフになります。標準版であれば16万7000円、エクスプローラーキットであれば19万9000円、5万円引きになります。かなり安くなります。さらにですね、今回購入価格の 1% がポイントとして付与されるようになります。そしてさらに特典があって、今回概要欄のリンクから購入していただいた場合に限り、こちらですね、急速充電器6500円相当なんですけど、アクセサリーのところで見てもかなりこれ良さそうな USB-C 端子が2つついている PD 対応の急速充電器、こちらをお付けすることができます。期間数量限定になります。トータルするとかなりお得になるかと思いますので、購入検討中の方はぜひリンクをご活用ください。ちなみに Amazon でも同じ割引率、そして同じ特典を付けできます。概要欄にクーポンコードが置いてありますので、そちらもぜひ使ってください。ということで今回もご視聴ありがとうございました。このチャンネルではこういったドローン、カメラ関連の商品紹介や比較動画、チュートリアル動画多数アップロードしてあります。関心のある方はぜひチャンネル登録の上、他の動画も見ていただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。